ここにいるの誰？あれこれラピちゃんじゃないの？ラピちゃんですか？うそー。ラピちゃんじゃないの？ここに入ってんの誰ですか？これ斑点ですよ。斑点知ってますか？斑点ですよ。斑点の袖口ですよ。これどうやって入ったのねえ。はい、ラピちゃん斑点だってば斑